はい、どうも皆さんこんばんは、マー君でございます。本日もね、お夕飯にしてまいりたいと思います。本日のお夕飯なんですけど、こちらに業務スーパー、お肉にこだわった、あっさり、唐揚げ、あっさりお肉に、あっさりお肉にこだわった唐揚げか、ちょっといまいちあれだけど、どうなんでしょうね。お肉にこだわったあっさり唐揚げね、こちらを食べてまいりたいと思っております。ちょっとね、業務スーパーの唐揚げといえばね、以前ちょっとブラジルさんの業務スーパーの唐揚げでちょっとひどい目というか、いまいちだなというところがあって、あれからちょっと業務スーパーで唐揚げ買ってないんだけども、ちょっとこれを今日はちょっと食べてみようかなと思って買ってる。これを買った理由っていうのはね、これね、鶏のね、胸肉を使ってるんですよ、この唐揚げは。だからそのもも肉を使ったね、業務スーパーの唐揚げみたいな油ぎっしゅというか、なんて言うんだろう、もう肉じゃない油を食ってるみたいなことにはならないんじゃないかななんて思って買ってみました。はい、では作って食べます。匂いはいいよ、匂いはすごくいい。では油で揚げていきます。いい唐揚げの完成です。それではお湯にしましょう。業務スーパーの、お肉にこだわったあさり唐揚げ、鶏胸肉の唐揚げでございますからね。まあ、まずはね、まずはハイボールいただきましょう。ハイボール。今日も疲れたね。でも今日定時だったのよ。コメントに最近業務スーパー行ってないねみたいなこと書いてあったから行ったんじゃないよ。今日本当定時だったから、ああ行こうと思ったんだよ。マドラ。本当マドラを一回で混ざるもんね。すごい。ではお疲れ様です。では早速業務スーパーさんの唐揚げをいただきたいと思います。ちょっと私ね、ここに1個半分に切ってきたのよ、唐揚げを。これいいよ。よくあるさ、唐揚げ食べたらその脂身だらけ、なんていうの、身でもない皮でもない、なんか脂身だらけみたいな唐揚げあるじゃん。これはちゃんと胸肉の部分を使ってるだけあって、身がしっかりしてる。あとは味付けの問題ですね。味さえ良ければ素晴らしいんではないかと思うんでございますよ。ではいただきます。普通だね。ごめん。
なんかうまいこと言おうって考えてたんだけど、何もうまいこと出ない。あの胸肉だから、あのももさっきも言ったけどさ、あの身でもない皮でもないみたいな、油だけの唐揚げみたいなものではないんだけど、普通の胸肉の唐揚げだねこれ。あの劇的にうまいとかそういうことじゃなくて、普通に胸肉の唐揚げ。はい、普通です。美味しくないって言ってないからね。うん。あれ、美味しい部類に入るんだよ。まずいってのか一個も言ってないからね。胸肉の唐揚げね。ちょっと、うん、普通の胸肉の唐揚げね。だ胸肉の唐揚げが好きな人はいいと思う、全然。ブロッコリー食べよう。ブロッコリー、なんか YouTube でさ、なんかブロッコリーには虫がいるとかってさ、動画があってさ、それ見てからなんかブロッ今日ブロッコリー茹でる時にすんげー見ちゃったよ。あ、おいしい。マークが買ったブロッコリーには虫はいない。業務スーパーに久々に行ったんだけどさ、やっぱ業務スーパーに行くと必ず買うね、これね、白菜キムチ、これは必ず買います。あと納豆、ひきわり納豆、ひきわり納豆も業務スーパー安いね。キムチと納豆食べましょう。うん、うまっ、抜群にうまっ、ほんと。うん、ハイボールには唐揚げだな。油ぎっしゅじゃないから食べやすいよ、この唐揚げ。だって普通に胸肉の唐揚げでしたね、これはね。うん、それではごちそうさまでした。皆さんまたお会いしましょう。さようなら。